25時、はい、赤坂でを語り尽くしていきたいんですが、まあ、なんといってもニョッキショートケーキ、食べ物をエロいと感じたのが初めて。皆さんこんにちるちる、商業 BL レビューサイトちるちる編集部のアナコンダと、はい、ちるちる編集部実写ドラマ評論家ひろみちアンダーグラウンドです。よろしくお願いします。今回もですね、はい、もう25時、はい、赤坂でを語り尽くしていきたいんですが、はい、なんとちょっと前回から間が空いてしまいまして、そうですね、4話から語っていないということが判明しました、はい、もう急いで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 、今回はもう4話から7話までをお互いに好きなポイントを出しつつ、はい、そうですね、1点ずつぐらい出しつつ出しつつ、はい、語っていきますので、はい、最後までお付き合いお願いいたします。お願いします。まず4話からいきましょうか。4話、はい、はい、まあ、私からお願いします。先定ちょっとひろみちからいきたいんですけども、はい、まあ、なんといってもニョッキ、いや、なんかあのドラマ史上初めてじゃないですかね。なんか食事シーンとか BL は多い、BL ドラマは多いと思うんですけども、うん、そのなんて言うでしょう、なんかエロい、食べ物をエロいと感じたのがこのドラマを見ていて初めてで、最初はまずこね始めるところから、あの白崎くんがやってるところ後ろからね、あさみさんがこうね手を結構手がアップ気味で、そうで、なんか最初こねてるじゃないですか、はい、でだんだんニョッキのニョッキの元なんですかね、あれ、あれがニョッキなのか、なんかニョッキが小さくなったやつを一緒に夢とされて、全然いいシーンっていうか、なお料理シーンなんですけど、なんか見ててなんか見ちゃいけないもの見てるような、ちょっと赤面してしまうようなそんな、なんかニョッキの、まあ、それをニョッキを一緒に食べるシーンも可愛らしいなっていうか、そのなんかあーんしてあげたりっていうのが良かったんですけども、あまりにも作るシーンが印象的だったので大好きなシーンになりましたね、ニョッキ。アナコンダさんのおすすめシーンは、はい、私の一押しのシーンは、はい、ショートケーキ。ショートケーキ素晴らしいストーリー、はい、後半のっていうか最後あたりですね。そうですね、はい、そもそもまず4話で結構あの白崎くんが人気になってきて、はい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 、はい、いろいろ忙しくなって、はい、2人で会えない時間が多くなったっていう感じだったと思うんですけど、はいはいはい、そこからの会えなくてシュッからの久しぶりに会った時に手にショートケーキを持って、ショートケーキって白崎くんがね前の輪とかでね好きなものっていうところであげてたね、それを持ってきて、はい、あ、じゃあ、あ、ありがとうございます、食べましょうってなるのかと思ったら、もうワンコのように可愛かった、可愛かった、あれ本当に可愛かったです、可愛かったですよね、本当に可愛かった。私はもうずっと白崎くん推しで行くのでもう大型犬かなっていう感じで可愛いなって思いました。可愛かった本当に、キュンとした瞳でね、会いたかったっていうのが言葉ではないんですけど全身から伝わってくるようなシーンで、はい、もうこのままねまっすぐ恋人同士いてくれよって思う、幸せを願うシーンでしたね、はい、4話は割とそのニョッキ以外の場面だとライバル登場したり、はい、気持ちが下がっちゃってるっていうのが多かったので、そうですね、確かに見てる側 の回復ポイント、回復ポイント勝手に私の中では、はい、なんか要はは食べ物会みたいな感じですよね、ケーキとニョッキとケーキとそうですね、5話いきましょう、はい、5話いきましょう。4話の最後に登場した、うん、山瀬ですよ、はい、がもうかき乱す回となりましたが、はい、5話での私のお気に入りのシーンは、はい、そんな共演者の山瀬が登場し、白崎くんに温泉行こうって言うんですよ。でしかも白崎ゆき、ゆき呼びなんですよね、ゆき、うん、温泉行こうと、まあ、それは断って一人で白崎くんはまあ温泉に浸り、そこでのぼせてしまい、意識がちょっとフラフラのまま山瀬さんの部屋に間違えて行っちゃうんですよね、あさみさんの部屋と間違えて、その時の山瀬の肉体美肉体美プラスその後の葉山さんが白崎くん何してるのって言って、腕をギュッとねホールドして連れていくんですよ、自分の部屋に。もうその時の
なんかなんて言うんだろう、今までずっとなんかこう一定の落ち着いた葉山さんっていうのがだんだんその山瀬の登場にもう呼び捨てにしちゃってるんですけど山瀬の登場によりなんかかき乱されてるか、うん、ずっと何か嫉妬して怒ってるかっていうのがその全体を通して素晴らしかったし、特にそのシーンはもう出てたなっていう感じがあってすごく好きでした。私は最後のシーンですよね、はい、脱衣所でまた脱いでるところ脱衣所で、はい、葉山さんと、はい、山瀬さんが、はい、2人で話してる時に、はい、最初の何話でしたっけ、役と混同することないんですか、その話の5話ですね、5話の最初の方、はい、5話の最初の方では役と混同することがあるかっていう山瀬さんの質問に対して葉山さんはないっていう風に答えたんですよね。そうです、うん、ありがとうございます。あ、いえいえ、そうです、それに対してないって言ってたのに、その最後の脱衣所の2人で話してるシーンでは、うん、あるかもねみたいな感じで変わってる、しかもそれをゆきくんが聞いてる、はいはい、私がゆきくんに憑依したみたいなぐらいドキドキしててその臨場感と、うん、じゃあもうこのままハッピー2人くっつくのかなっていう少しの期待と、うんうんうん、そうですよね、なんか結構和の最後あたりの期待をわって膨らませたような、はい、私もあれすっごいドキドキしました。なんか私も聞いちゃってる感が、うん、そう、なんか私も壁でなんか盗み聞きしてる感がすごくてすごかったですよね。もう5話が波乱万丈というか動きが多い和だったかなっていう風に、うん、本当になんか今までずっとなんか静かだった本当にね、あの葉山さん、浅見さんがもうね、うん、怒って嫉妬してっていう回だったので、私的にはそのかもう葉山さん推し、葉山あさみ推しなので、もう本当に非常に嬉しい、どんどんこっからギア上げていくんじゃないのってすごい期待をしてしまった回でしたね。ですよね、はい、でこの5話からの、はい、今度6話なんですけども、はい、もうここはねもう切ない回というか、本当に心が心臓、もう心臓なんですよねもう心臓、キーワードは心臓、まあ、ちょっとそこのキュンのシーン置いといて、私のおすすめのシーンが6話のなんか冒頭のところ、まあ相変わらずその恋人の手じゃないですか、はい、なのであの葉山さんのお家に白崎くんは行きまして、でまあ、忙しそうなね葉山さんの様子を伺い、あの白崎くんは帰ろうとするんですよ。だけどそこを帰らないでって止めるんですよ。でしかもその後帰らないでって言った後に一緒にソファーに座ってあの映画を見るんですよね。で眠くなっちゃった葉山さんはもうコツンコツンと白崎くんの肩に自分の頭を預け、温泉会の時に山瀬さんがあの白崎くんのことを雪って呼んでるのをちょっと嫉妬してたっていうことを話すんです。なんて言うんだろう、キュン、もう一言でキュンのシーンっていうのが私の6話の中ではぐさだったシーンでしたね。キスの寸前ぐらいまで行きましたっけ、行ったっけ、あれ違う話でしたっけ、あ、そうです、そうです、ソファーで、ね、そう、そう、やばい、うん、そう、あの白崎くんがそのね、さっきコツンってなって疲れてた、うん、葉山さんが結局ソファーで寝ちゃって、それになんか役じゃない、役作りではなくもう自分の気持ちでキスをしてしまいそうになって寸で止めっていう、まあ、その一連の流れだったんですけど、あれも良かったですよ、ね、良かったですよね。なんか静かなシーンなんですけど、なんかもう本当に心臓の音がドンドンドンってなりそうな感じのドキドキするシーンでした。私の6話の推しポイントは最後ですね、はい、うん、毎回最後しか言ってないっていうか、確かにやっぱりそう最後ですごい盛り上がりが来てる最後、はい、もうあの浅見さんに好きな人がいるっていうことが分かって、はい、白崎くんはもう引こうということで、うん、もう大丈夫です、うん、ありがとうございました、うん、もう恋人役の感じはもう分かったので、うんうん、もう大丈夫です、からね、小さい部屋みたいなところで、そこからもう大丈夫ですって言った後に出てガラス戸を
ピシャって閉めて、それを後ろでしばらくグッと押さえてるっていうのが、前のシーンで、あさみさんがこう立ち上がって追いかけようとするシーンが挟まってたと思うんですけど、だから私はもうてっきり追いかけて、そこでなんかギュッとかなってっていう展開かなと思ってたんですけど、白崎くんグッて押さえちゃうから、あさみさんも動けなくて、あれすごい強いなんか白崎くんのまっすぐさというか、意志ってものを感じましたよね。なんかもう1話から結構強めな言動というか、何でもはっきり言うタイプなんだなっていうのはあったので、それがね、行動にもね出てるなっていう、なんか白崎くんのなんか浅見さんには好きな人がいる、しかもなんか自分好きになっちゃった、もう役としてのなんかそのね感じもつかめてきた。でそこでもうあさみさんとこんな恋人ごっこはできないってなる、その思考回路がまさにもう白崎だなっていう感じですよね、いい人すぎる真面目ですよね。真面目ですよ、すっごい真面目なところが出てて、その戸を閉めるシーンもその固くなな自分の意思を曲げない感じっていうのがあさみさん切なかったですね。ですね。でもあの時の白崎くんの顔もすごいなんか、苦しそうなんですよ、自分も好きだって気持ちに、ね、気づいてしまってるから7話をね、そうですよね、7話ですね、7話ですね、はい、もうこれはもう待望の、もう伏線回収会じゃないですけど ね、もう私は待ちに待っていた葉山あさみ会ただすぎましては、はい、もう名付けていいんじゃないでしょうか、早めやさみ回答、まあ、ここからが反撃ののろしを上げるじゃないですけど、まあ今までって結構白崎くんフォーカスで丁寧に心情を描いて役者さんとしての部分も描いてってところで、今回は葉山さんにフォーカスが当たるということで、大学時代の描写だったんですけども、私の中でも一押しの設定といいますか、あんまり原作ではそのあさみさんが白崎くんを認識してたっていうところは描かれてるんですけど、その認識をするにあたるまでの過程っていうのはあまり描かれてなかったんですね。そこがなんとドラマでは丁寧に描写されていて、それがあの映画研究会、そう大学時代に葉山さんはそう演技することが楽しいってなって映画研究会に入り、そこであの貸し出し本に映画いっぱい借りてたんですよね、映画研究会ので、貸し出し本に名前を書いてて、まあ、その後しばらくして白崎くんが入って、白崎くんもめちゃめちゃ、ね、映画を借りていて、その名簿で白崎くんの名前をまず見ると、その次に自分の見た映画の感想文みたいなので一人やたらめったら長く書いてるので白崎くんの名前を見ると、でだんだんと白崎ゆきっていう名前が自分の中で認識されていって、後輩としても覚えるようになりっていう意識をする過程っていうところが、すっごい丁寧に描かれてて、つじつま回ってて、いやいいなって思ったので選びました、はい、ね、1話のどうしてあさみさん知ってるんだろうっていうところが全部回収された、全部回収されたね、はい、もうまさに私も本当になんか似たり寄ったりなんですけど、はい、あのコーヒーを1話で買ってあげるところ、白崎くんに買ってあげるところで、なんか甘いのを選んでたんです、なんでかなと思ったら、白崎くんがミルクもガムシロップもバーって入れて飲んでるのを大学でちゃんと見てたっていう、よかったですよね、そのなんか、はい、サークルの活動中だけじゃなくて、普段の生活でも、結構気にしてるというか目で追っちゃってる感じがいい。あとそのさっき言った映画の借りるやつ、はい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 、のノートに名前を書くっていうのが、結構レトロな感じで、あ、いいですよ、いいなって思いました、単純に今の時代じゃなんかなかなかない出会い方というか、映画研究会でも一生懸命映画借りてたのがその2人しかいなかったっていうところもなんかいいですよね、すごくもう連続で名前バーッバーッバーッて2人だけしかいないっていうかここで意識しちゃうなっていうのが、いい流れでしたよね。なんか7話を見た後にすごい1話から
こう全部見返したくなるというか、うん、答え合わせしたくなる。ありますね。ありますよね。なんかそれぞれの輪でずっとやっぱりその白崎くんフォーカスだったからこそ映されなかった浅見さんの白崎くんのことに対するリアクションとかっていうところが丁寧に拾われてね、ワンシーンずつ回収されていって、ちょっとねこれからどうなっていくかっていうところが楽しみなところでございますが、はい、はい、これからもね毎回毎回見逃さずに感想会したいですよね。ちょっと次の話がね、ちょっとなんかまた切ない展開になりそうで、早く幸せになってほしい。いやもう本当に待ちきれないですよね。なんかとりあえずもう一回見直して一から見直してで皆さんもぜひね見返していただいて、おすすめシーンとかのポイントとかここ好きだったっていうところがあったらぜひコメントをしていただいて、はい、ね感想会を盛り上がっていきたいなと思います。これから後半に向けて、はい、みんなで頑張りましょうかいろんなことに耐えていく。そうですね。それではまたね、はい、25時赤坂での感想会で、はい、お会いしましょう。バイチルー。